皆さんこんにちは。ピオチャンネルのディレクター佐藤です。以前の動画で私佐藤の故郷である熊本のシンボル熊本城の復興状況をご紹介しましたが、ご覧いただきましたでしょうか。実はこの熊本城のすぐ近くで私は生まれました。で、高校卒業までの約18年間を過ごしてきましたが、大学進学後しばらく東京にいる間にですね、私の実家が家庭の事情でちょっと移ってしまったんで、しばらく、およそ20年ぐらい訪れてないんです。で、今回、だいぶ大きくなりましたので、自分の生まれた家って今どうなってんだろうなとか、小さい頃よく遊んだ公園はどんなところだったかなっていうのをちょっと振り返りたくなりまして、今回実際に訪れてみることにしました。今回はその時の様子をお伝えしたいと思います。ここは実は熊本城の西側にあるスポットです。野鳥園というか、僕らのとっては公園なんですけど、実は熊本城ってすごく広いです。ものすごく広いので、ここって皆さん観光客来ないんですよ。実は先ほど写した文豪その街道があるんですね。あの街道って実は島津藩という、鹿児島のね、島津藩の、がもあのいわゆる東京へ江戸への参勤交代の道にもなってた場所です。で、なぜ城の境内の中にその道を作ったかというと、島津藩の脅威を分かっていた加藤清正、もしくは細川とかですね、加藤清正とかはそこに街道を作って巨大な熊本城という城を見せつけることによって、その熊本には攻め入れないというような威圧感を与えるためにわざわざ城のそばを通らせたっていうことがあるらしいんですよ。話によると、実はそういう参勤交代で使っていた道が熊本の城の西側にちょうど二の丸公園っていうのがあるんですけど、その西側にあるので、ぜひそこも立ち寄ってみてください。小さい頃はよくここで遊んでました。どんだけ急な傾斜を降りれるか登れるかっていうのを小さい頃やって、結構今思えば危ないことをいっぱいやってました。お城で遊んでたっていうのが僕の小さい頃の思い出ですね。
ここは私が生まれてから、ずっと高校を出て東京上京するまでに過ごしていた、もうすぐ目の前に生家があるんですけど、そこの公園で、古城堀端公園というところです。でさっき、このもうすぐ裏なんですけど、ここがもう第一高校といって石垣の上に立ってます、高校がね。でそこが全国でも有名な福田病院、日本一新生児が生まれると言われる福田病院。僕の生まれたうちがまだ建ってました。もう築何年だろう、もう築5、60年のマンションじゃないかな、アパート。しかもそれもほとんど変わらずなんですよ、建物が。すごいなと思いました。なんかね、昔の思い出が蘇るというか、懐かしいというか、不思議な感じですね。いやでもなんか今改めて思うのは、すごく贅沢な環境で育ったなぁと思います。お城のすぐそばですし、もう城下町ですね。もう昔ながらの風景がまだちょっと匂うような町ですね。まあいろいろ人生ありましたが、嫌なこともいいこともいろいろ思い出しますね、本当に。はい、最後に熊本ラーメンを食べてきました。赤組という、ちょっと私の小さい頃にはなかった豚骨ラーメンだったんですが、安い、一杯500円です。熊本ラーメンの特徴というのは、焦がしニンニクのマー油ですね。あと単純な豚骨ではなくて、鶏ガラも入ってますので、比較的さっぱりした味わいが特徴です。経華とか小紫とか国定とか有名なラーメン屋さんがありますので、ぜひ皆さんも熊本に訪れた際には堪能してください。それでは本日の動画はここまでです。チャンネル登録、いいね、よろしくお願いいたします。さようなら。